オロチマル、あなた A 型だったかしら。カブト、いえ、AB 型ですけど、について読者の反応集をご紹介します。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。それでは本編どうぞ。血液型の概念あったんだな。目玉は気軽に付け替えるのにな。ブラックジャック先生をナルト世界に転生させて困惑させたい。オロチマルが珍しく素で困惑しててダメだった。オロチマルとカブトの会話ってなんか力抜けてて好き。まずナルトがカップラーメン食べながらテレビゲームしてる世界観なのを忘れがち。テレビっぽいもの置いてある描写はちょくちょくあるけどゲームやってるシーンあったっけ？あとテレビも置いてるだけでついてるところもほとんど見たことない気がする。あの世界医療や生物学異常に発展しているしあるよね。いくらでも検体あるからな。死体のストックを几帳面に揃えておかないと落ち着かないってなんだよ。アルファベットは雲隠れが作った文字だったりするのだろうか。科学者気質だし本気で血液型占い信じてるわけじゃないんだろうけどこういう冗談が出てくるのが面白い。AB 型とマジレスするあたりヘビ博士にマジレスする片鱗が出ている。普通に物理で戦争やってて株やらいてチャクラの概念ができて戦争やってって感じだから文明ができてから結構長そうだよね。案外科学技術現代に近いレベルなのか？昭和中期から後期くらいの技術力はあるのかな。昔から仲間内にはフランクよねオロチマル。オロチマルとカブトのコンビなんだかんだこの漫画で一番好きかもしれない。割と建物関係には近代技術っぽい要素が入っている。公共の里電波があるのに重宝するのか。ネームドの大半は血液型設定あるよ。3人が全員 B 型ってことしか覚えてないけど。カリンに会った時の私もよっていうのは普段からああいう会話してたのかな。割と冗談言う方だした分。初期オロチマルは言わないだろ。パソコンとかも普通にあったよね。多分体質に合った料理作ってくれる。自分は酒の合う夕食作る。YouTube か TikTok やってそうなオロチマル様だな。忍者パワーでなんとかしちゃうスキルツリーだけが発達してない感じ。仲いいなこいつら。仲良くなきゃ地下組織やっていけないだろうね。両手封印中はイライラしてるだろうけどそれ以外だと結構フランクだと思う。ひょっとして猿の教え子って割とサンバカだったのだろうか。子供ってはしゃいじゃうよねプレゼントもらった次の日とか特に。わら、私がサルトビ先生殺したって言うけど大事な人殺すのは綱手の方が得意でしょ。わら。ひどすぎる。オロチマルはどんどん陽気になったよね。毎年年賀状で糸に沿った着ぐるみ着るようになるとはな。血液型と性格は関係ないと言いそうなオロチマルが発言するのが面白い。人にはこういうこと言うけど自分が言われたらそう返しそう。サラダが DNA 鑑定する世界観だし。カブトも自分がオロチマルに気に入られてる理由は回復力とか言ってたけど普通に性格とかだと思う。そういうシステムだったかしら。この後勝手に納得するのも面白い。もっと殺意だけでサスケやサクラを完全戦意喪失に追いやってた頃みたいになろうよ。ゲームは覚えてないけど死の森で監視カメラとビデオテープかなんか録画できるものは出てきた。あの世界テレビ番組って何やるんだろうな。自動車はボルト時代までないんだっけ。ナルトの世界ってアルファベットあるの？A とか B とか J をなんだと思ってたの？任務が普通にアルファベットランク付けだったろ。桜の A とか普通にフローリングだったしな。最初なんか普通にガトーカンパニーとかいう大企業まで出てきてるしな。5大国の上人からクーデター反かくまえられるだけの財力や規模はあるんだよな。戦力がザブザいっぱいがいまともなのいなかったけど。隠れ里があんな雰囲気なだけで都市部は割と栄えてるんだろうな。ラストで普通に地球って呼ばれ方してて普通に地球な惑星が出てきたのには何か場違いな感じがあった。特にすでに血液型とか超越した体になってそうなこの二人がこの会話するのがなんか味あるよね。五大国と各種忍び里ってかなり狭い範囲にも見えるし惑星規模で見ると全然違う文化の大陸とかもあるのかな。映画だと2作目だかにすごい世界観違う奴らが出てたな。雨の国のようなサイバーパンク地味た国もあるし、平和になると一気に文化面が進むってのは一応あるな。和風っぽい世界観なのに3人1組は堅くなにスリーマンセルっていうし、映画だと現実世界の女優とか出てくるしな。怖すぎて一人でアンケート落とした男。なんかこう会話に愛嬌あるよねオロチマル様。所用は微塵も愛嬌ないけど。オロチマルってそんなほかげになりたかったの？ほかげになりたかったというか猿先生が選んでくれなかったことがショックだったというか、オロチマルはほかげになりたかったというより割と純粋に3代目に憧れてた節はある。研究目的の時点で全ての術を収めたプロフェッサーの弟子なの丸出しだもんな。オロチマル様がたまに見せる妙にフランクな一面が割と好き。血液型の概念も DNA の概念もある。何度か殺されそうになってたけど3代目に殺されてもそれはそれで満足してそう。腕封印された時めっちゃキレてるのダサすぎだろ。サルトビ先生が私を殺したりなんかしないはずという思いもある面倒くさ。
三代目に後継者として選んでもらいたかったんだろうな。言っても式封刃されるのは全力で拒否してたし、そこまで極端ではないと思う。多分猿が封印抜きのゴリラパワーで殴り倒してきたら喜んで一度死んだ。あの封印転生しても取れなかったんだっけ。魂ごと持ってくからな。忍術使う者が忍者ってスタンスのオロチマルが腕持ってかれたらマジギレするのはわかる。多分普通に戦いの末に猿に負けるより嫌だと思う。ナルトのクールキャラ大体ちょっと天然入ってる説。序盤に重機が出てきたよね。あと確かエンジンの類も、自転車はない世界らしいけど。腕の魂持ってくね。するのはかなり効果的というか的確なお仕置きだったよ先生。全身封印するのより答えるかもしれない。全身封印したら死神の腹の中で普通には返しそう。腕封印中の戦闘で口からゲロゲロ蛇吐くやつはあれ縁結べなくても使えるのか。未だにオロチマルが男なのか確証持てない。男だった時期はあるはずだし、今の性別はマジでわからん。地雷やと綱でのノリ的にもともとは男ではあるだろ。今は性別って概念あるのかわからん。政治人は男だろう。肉体は素体に何使っているかとかで変化しちゃうからわからん。性別とかどうでもよくなってそう。まあそれこそ三人のその関係は今日限りで終わりだっていうのが綱で創作編だったから。術にこだわってるからテクニック派かと思いきや割と脳筋だよねオロチマル。猿が脳筋だしな。作中のほとんどの期間縁結べないし。昼前半で一番真面目にデスクワークしてそうオロチマル。おかしくなる前は一応、少年イタチが高難度の手裏剣術訓練を観光しようとするのを見て子供がやるには危険すぎるって制止しようとするぐらいには良識あったんだよなオロチマル。あのシーンって兄織だったかな。一応三代目の弟子だし、あのじいさんが忍者としての技術の他に人としての良識を教えないわけがないから変な方に行かなければずっと保護者丸ルートだったんだろうな。たまにはオロチマルのいいところをあげよう。料理がうまい。江戸転生を復活させた。よくない。あれは卑劣様の技だ。いつの間にか援助異性になってる。ビデオレターにもちゃっかり参加。里抜けも人体実験もこの白寿司も自分の人生援助異のためだし。サスケを強化した。母親か父親かよくわからない。里の設立と運営してたのは割と真面目にすごい。最初は本当に怖かった。下まぶた引っ張ってる初期のコマめっちゃ怖い。そりゃ桜ちゃんもおもらしする。強さが微妙にわからない。直接戦闘の強さは早い時点でそこは見えてたからな。両手使えなかったりでフルパワーで戦えてた時期そのものも作中ではわずかなんだけど。味方になるとめちゃくちゃ頼もしい。江戸転生なしだとこの白寿司の段階で負けてたんかな。しれっと全落ちしたけれど、したのか、したとしててもまたコロッと敵側に回ったりしない。とりあえずサスケ側についてるから。息子とその職場がある以上は大丈夫でしょう。多分、こじらせた原因の不老不死は達成したから安心。歴代火影を江戸転した功績がでかすぎる。不老不死ほぼ達成して両手取り戻してと諸々の目的達成してるの笑う。イタチに対して滅法弱いのは、ハブとマングースみたいな力関係なんだろうか名前的に。タイマンなら地雷屋よりは強くなかったのだろうか。元ネタ的に相性勝ちはできるだろう。オロチマルの強さ周りで出てくる話大体相性が絡んでくるからやっぱ強さわかんね。オロチマル相手に綱でもあの溜め込んだチャクラ解放するやつ使わなかったんだっけ。殺したくはなかったのかな。オロチマルって株と同様有能だから改心したら将来含めて救われる人多いのがまた。尾が生えて暴走してたナルトと戦ってる時が一番強く見えると思う。因果結べないのに4本ナルトと殴り合うってあんた体術の方がすごくない。腕を式封刃されたけどその間に渦巻き一族の封印術調べたりしてるタフネス。全身柱間細胞になった男。ナチュラルに人外っぽい体の構造してたのはあれ忍術なのだろうか。子供時代から人外みたいな見た目は何なんです。何でもできるのに戦術だけ才能なかったのは何なんだろうね。猿いなくなった後のこの葉には対して興味なかったのかな。二部ですぐサスケにやられてたせいであんま里に執着してる雰囲気感じなかっただけか。三代目殺した後に語る忍者論から三代目が本気で理想だったってわかるのが好き。サスケを普通に乗っ取れてたらまた別のルート進んでそう。バカは一度死なないと治らないを体現した人。死んでも治らないを体現してる人もいる。死傷性能は地雷屋より高い。形態変化はデイダラもすごいっていうほどの連動だしな。部下ともども変な体してる人、人？ここの一門みんな変な体してんな。この白寿司を行った悪人は戸塚の剣で封印されて、今生きてるのは柱間細胞の培養体に受因から復元された人格が張り付いている何か。小説だと人格は継続してるから同一人物だぞ。そういえば不老不死ってどうやって達成したの？今若いのは白舌乗っ取ったからなのはわかるけどそのうち老けない？
柱間細胞でなんとかしたんじゃないの。なぜか柱間細胞からできた顔は老けてないし。柱間細胞培養してクローン体ストックしてそれに乗り換えていってるだけでは、様々な術研究してるのに前衛じゃ出好きすぎる。いろんな術使えるのに棒で殴るのがゴールになった人が師匠だからな。サルトビ先生が蛇は生まれ変わり云々って言ったからな。三代目大好きすぎる。いいところはそこそこあるけど悪いところがその50倍ぐらいある人って印象。50倍で済まねえだろ。鋼材でギリギリ鋼が上回ってしまった。こっそり人体実験してたのが2代目と比べるとさまつな被害度合いすぎてこの歯も役に立つなら許してやれよそんぐらいって思わなくもない。敵国ならまだしも里の人間勝手に使ってるのは問題しか。三代目とジライア死んでからまあおとなしいこと。ジライアの死もメンタルに与えた影響でかそうだよね。三代目のこともジライアのこともこの歯のことも別に嫌ってるわけじゃないよね。好きだったし今も好きだから執着してこの歯崩しになったけどいざやってみるとなんか違うなってなったのかもしれん。失敗してから時間経って情勢変わってジライアとかも死んででなんかテンション下がったのはありそう。無限つくよみ食らってたけどどんな夢見てたんだろうな。皆さんは、オロチマル、あなた A 型だったかしら、カブト、いえ、AB 型ですけど、についてどう思いましたか？皆さんの感想コメントもお待ちしています。チャンネル登録もよろしくお願いします。